Всем привет! バーチャル革命家のネリーとバーチャル山梨 VTuber のイバンカです。イエーイ、今日はイバンカちゃんとの初の動画コラボです。やったやったー。ーもうね、配信でそう配信ではね、あんま感がないんだけど。そうね、でも一応動画では初めてということで、今日はイバンカ先生にロシア語を教えてもらおうと思います。名付けて教えてイバンカ先生のコーナー。うわうらー先生だよ、先生。先生だね。先生ですよ。というわけでイバンカ先生、ロシア語を教えてください。仕方ありませんね。私最近ね、配信中にロシア人しか来なくて、ロシア語しかね、コメントないっていう状況なんです。なんか耳が痛いな。本場のロシア語を私がお教えします。お願いいたします。じゃあまずどんな感じのところで使いたいかっていうのをちょっと教えてほしいんですけど。そうだな。今考えてるのが VR チャットで、なんかロシア人と話すことがそこそこにあるんですけど、なんかそういう時によく使う表現だとか汎用的に使える表現を今日は教えてほしいなと思ってます。なるほど。VR チャットで使えるロシア語ということですね。はい。わかりました。なんかその相手を呪う言葉とか大丈夫ですか？相手を必要ですか？呪う言葉ですか？はい。いや、相手を呪う言葉は間に合ってるので大丈夫です。間に合ってるから大丈夫だね。いや、今日はちょっと相手を呪う言葉じゃなくて、その友達になりたい時とかになんか平和的に使える言葉がいいかなって。そっか、友達になりたいのか。友達が欲しいんですよ。まあわかりました。今日はね、しょうがないから友達になるための言葉を勉強しましょう。しょうがないから、お願いします。じゃあ例えばどんなフレーズが知りたいですか？そうだな。例えばもう一度言ってもらえますかとか、結構聞き取れない時があるので、やっぱロシア語。わかりました。じゃあ今日一つ目のフレーズはもう一度言ってください。これをロシア語で言うとСкажите еще раз, пожалуйстаになります。Скажите еще раз, пожалуйста。OK。これはなんかどの単語がどういう意味ですか？これはСкажитеが言ってくださいという意味。еще разってのがもう一度。で最後のпожалуйстаってのがお願いしますという意味なので、結構ね丁寧な表現だね。なるほど。これを言ってあげればね、大体のロシア人はもう一度言ってくれると思うので、もし何か聞き取れないとか、よくわからなかったっていうことがあった時に、積極的に使っていくといいと思います。はい、これは勉強になりますね。ぜひ使ってください。次はね、もう一度言ってもらえますかっていうのと、なんかセットなんですけど、もうちょっとゆっくり言ってもらえますかっていうのをやっぱり聞きたい時もあるので。わかる。はい、あるよね。ちょっとやっぱ早すぎて聞き取れない時とか、ネイティブが喋ってると。特にロシア人のロシア語は早いからね。何も聞き取れない時ある、本当に。じゃあロシア語でもうちょっとゆっくり言ってもらえますかという表現はГоворите помедленнее, пожалуйстаです。Говорите помедленнее, пожалуйста。OK。いいよ。これはね、Говоритеは言ってください表現で、помедленнееってのはもうちょっと遅く、ゆっくりという意味で、最後のпожалуйста、これはお願いしますという表現ですね。Говорите помедленнее, пожалуйста。いいよ。なるほど。覚えました。これ言えばね、ロシア人は大体単語に区切って言ってくれたりすると思うから、大体かなり聞きやすくなると思います。じゃあこれさっきのСкажите еще раз, пожалуйстаとセットで覚えていきましょう。次はね、めちゃめちゃ日本語で便利ワードなんですけど、やばい。やばいね。そう、このやばいはやばいね。そう、やばい使うでしょ、やばい。やばいをちょっとロシア語で言うと、どうなるのかなっていう。正直日本語知ってる人だったらね、やばいで通じることもあると思うけど、確かにね。けどロシア語ね、やばいっていう時はウジャースナです。よく言ってるね、ウジャースナ。そう。これはロシア語で怖いとかひどいとかそういう意味の言葉なんだけど、ここから意味が転じて、程度がひどいとか、やばいっていう意味で使うことも多いです。なるほど。どっちかっていうとあれなのかな。なんか日本語で言うなんかマイナスな意味のやばいなのかな。そうだね。どっちかっていうとやばいっていうウジャースナっていうのはマイナスの意味で使うことが多いかな。たまにいい意味というか、すごいっていう意味で使うこともあるけど、この場合はマイナスの意味、ひどいとかそういう意味で使うことが多いと思います。じゃあなんかいいことを言いたい時には、あんまり使わない方が無難なのかな、ウジャースナは。そうだね。あんまり使わない方が無難ですね。あとは例えばすごい疲れた、やばい疲れたっていう表現の時とかはウジャースナウスターだっていう風に言ったりしますね。ウジャースナウスターだ、やばい疲れた、そのまんまですね。
なんかとんでもないひどい状況にね、当たった時は、うじゃすとか、うじゃすな言えばね、伝わると思います。OK です。はい、じゃあ次はもう VR チャットに限らず外人と話すことになったら、おそらく 100% 使うである表現、あなたはどこから来ましたかっていうのと、自分はここから来ましたっていう、それを知りたいです。これは本当にね、よく聞く。どこ住みっていうね。もう 100% 使うよね、これ、会話。絶対にこの会話が出てこないことはない。まあ確かに、現実の世界でもね、このワードは使ったりするからね。使う。これはしておきましょう。じゃあ、まずは、どこから来たのっていう表現。これは、atkudavi。atkudavi。はい。これは、atkuda っていうのが、どこからっていう意味で、v。これはあなたという意味なので、あなたはどこから来ましたかっていう表現になりますね。なるほど。自分がどこから来ましたっていう風に言いたいときは、Where is 場所、名前っていう風に言うと、どこから来ましたという風に伝えることができます。じゃあ例えば、私はバーチャルモスクワから来ましたって言いたい場合は、Where is virtual Moskwy って言ったら通じる？ OK。OK？ 場所。覚えた。OK、いいよ。よし、次から私の自己紹介これ使いますね。いいね。ちなみに私だと、Where is virtual 山梨になります。なるほどね。次はね、マジかとか、マジみたいに。とりあえず、マジ。マジを、そう、マジをロシア語で言うとどうなるのかなって。わかりました。これはね、ちょっと場面によって変わるんだけど、日本語のマジか、なんかこう、ちょっと落胆する感じ。マジかっていうのと、あと、マジ驚くときの、マジというので変わります。まず一つ目の、マジかっていう表現は、これは、ブリン。ブイン。聞いたことはありますね、ブイン。ある。結構使う人多い。何か予想外の嫌なこととか困ったことがあった時に、ブリーンって言います。マイナスの意味なんですか？ブインは。そうだね。これはマイナスの意味ですね。なんだろうな。日本語に訳す時とか、クソとかいう風に訳すこともあるんだけど、もうちょっと柔らかい、マジかっていう感じです。次の、マジでっていう表現。驚きを純粋に示したい時。これはロシア語で言うと、セリオスナという表現になります。セリオスナ。セリオスナ。これはね、ちょっと見ればわかるんだけど、英語の seriously っていう言葉と同じで、真剣なっていう意味の言葉ですね。なるほど。確かに英語で言いますよね。マジみたいなの。seriously って。そう。あれと同じ使い方をすれば問題ないですね。なるほど。セリオスな、マジで、大丈夫かみたいな感じ。頭を心配する時の言葉ね。若干心配してる節もあるね。なるほど。心配したい時にね、ぜひ使ってみてください。VR チャットで使えるロシア語いかがでしたか？ネリーはとりあえずこれなら言えるって表現が覚えられてよかったです。よかった。よかった。よし、早速習ったやつを次の配信から使っていきます。ではね、次の配信、私も見て使ってるかどうかチェックしに行きますので。イバンカチェック入る。もうね。イバンカチェックしますよ。いや、使い倒しますよ。もう習った表現9割で会話していくので。わかりました。はい。まだまだ紹介したいフレーズはたくさんあるのでね、ぜひ後編も見てもらえると嬉しいです。ぜひ見てください。それじゃあまたね。パカパカ。またね。パカパカ。収益化したいよ。チャンネル登録と通知オンよろしくね。収益化。チャンネル登録お願いします。